皆さんこんにちは、ゆうです。で、今スタジオで撮ってるんですけど、ちょっとスタジオね、まだ片付いてなくてごちゃごちゃしてて、それでもちょっとありのまま動画撮っちゃってます。ご存知の人もいるかと思うんですけど、僕もうすぐ誕生日なんですね。今、別日にね、動画を撮ってるんですけど、もうすでにね、誕生日のプレゼントいただきました。で、これが Amazon からね、送られてきたんですよ。で、僕、Amazon のウィッシュリストは、実はライブ配信で皆さんにシェアしたんですけど、ただ、届いたのが僕の住所じゃなくて、母親のレストランだったんですよ。ライブ配信で前に母親のレストランの住所をシェアしたので、そこの住所宛てに日本の Amazon で発注してくれたんじゃないかなって思って、わざわざね、ありがとうございます。本当に嬉しいです。実はベッドとマットレスまだ買ってないんですけど、枕もね、新しいのあったら嬉しいなって思ってたので、本当に嬉しいです。ハサミがね、いいの持ってなくて、100円ショップで買ったハサミ使ってて全然切れないから、包丁で切りました。ちょっと開けてみますね。これ枕。これね、段ボール開けるときね、怪我するから怖いんで。この前も怪我して。おお。よし。枕は嬉しい。わお。枕ってね、こんなコンパクトに収納されてるんだね、今。すごい。何これ、すごい。すごいね、形が。形がちょっと面白いよ。ありがとうございます。これで快適に眠れると思います。実はね、他にも届いて、お手紙もね、いただいたんですよ。母親のレストラン宛てにお手紙もいただきました。それも大切にね、読ませていただきました。本当にありがとうございます。で、あと、母親のレストラン宛てにプレゼント届いて、見てください、これ。すごくないですか？トトロですよ。で、これね、多分作ってくれたと思うんですよね。天才的じゃないですか。すごいよ。これね、今僕がね、新しく買った棚に飾ってるんですよ。本当にありがとうございます。ハッピーバースデーユーっていう風にね、書いてあります。バンドエイドですね。絆創膏入ってます。でしかもね、この前、新しく、物を買った時に段ボール開けて怪我しちゃったんですよ。で、これからまた荷物を開けて怪我しちゃった時のために使ってくださいって書いてある。ありがとうございます。優しい。でね、他にもね、見てください。このね、靴下もね、送っていただきました。本当にね、ありがとうございます。可愛いですね。本当にね、お手紙とかもね、いろんなものを送っていただいて、すごく幸せです。今まで僕は、母親のレストランの住所はライブ配信でしかシェアしてないんですよ。でも、そのライブ配信を見て送ってくれるなんて、本当に嬉しいなって思います。で、ライブ配信で、皆さんがね、Amazon ウィッシュリストを作ってくださいって言ったので、Amazon ウィッシュリストをライブ配信でシェアしたときに、これもね、届いたんですよ。Amazon ウィッシュリストでは、フライパンとか、鍋とか、食器とかね、そういうのを入れてたんですけど、これをね、本当に嬉しいです。めちゃくちゃ嬉しいです。僕のコンロが今 IH なので、IH 対応の鍋とかフライパンが欲しかったんですよ。で、やっぱりね、家電とか、すごい高くて、めちゃくちゃお金使ってたから、だから鍋とか、フライパンとか、そういうの買ってなくて、というか買えなくて、だから結局ね、料理もね、全然できなかったんですよ。だから本当に嬉しいです。ね、Amazon ウィッシュリストね、海外だと使えないっていう風に聞いてたので、日本の Amazon ウィッシュリストが使える国ももしかしたらあるのかもしれないですね。ちょっと驚きでした。でも本当に嬉しいです。ありがとうございます。日本の誕生日ってどういう風に過ごすのかっていうことを話そうかなって思うんですけど、実は一般的な家庭とはちょっと違ったので、なので子供の頃からあんまり普通の日本人が過ごすような誕生日の過ごし方っていうのをあんまりしてなかったんですよ。で、普通の人は多分家族とみんなで誕生日ケーキを食べて、で誕生日プレゼントをもらったりとかっていうのが一般的な誕生日の過ごし方なんじゃないかなって思うんですけど、で僕の場合には、両親離婚してて、母が夜遅くまで仕事をしていたので、なので母が夜遅くにちっちゃいケーキ買ってきてくれて、でそれを食べるっていう形だったと思うんですよね。だから家族全員揃って
ケーキを食べて、でなんかこういろいろお祝いをしてっていうんじゃなくて、母が夜遅くに疲れて帰ってきたからケーキ少しだけ食べてで寝るっていうような過ごし方、あるいは母の帰りがすごく遅かったから待ちきれなくて寝ちゃうっていうような感じだったかなって思うから、だからちょっと一般的な誕生日の過ごし方ではなかったのかなって思うんですよね。大人になってから誕生日をどういう風に過ごすのかっていうと、食事に行ったりするっていうのが、僕にとって普通なのかな。で、今年は洋服をね買おうと思ってるから、だから自分へのプレゼントとして洋服を買ったりしようかなって思ってます。最近ねこの服も買ったんですよ。可愛いでしょで皆さんが誕生日プレゼントを送りたいから僕の住所を教えてくださいっていう風に言ってくれるんです。で本当にそれは嬉しいなって思うんですけど、ただあんまり住所を教えすぎるのもどうなのかなっていう風に思うので、なのでもしね皆さんが僕に何か誕生日のプレゼントを送りたいよっていう人がいたら、概要欄にレストランの住所を書くので、なのでそこに何か送っていただけたらとても嬉しいです。で、Amazon ウィッシュリストを作ってくれっていうふうに言われたので、一応作ったんですけど、ただ僕知ってるんですよ。日本の Amazon のウィッシュリストは、皆さんの国では使えないんですよね。たまに使えるっていう話も聞くんですけど、ほとんど使えないと思います。で、それでも何か僕に誕生日プレゼントとかね、送りたいっていう人がいたら、もちろんその住所に送ってくれても大丈夫ですし、コーヒーのリンクもあるので、そちらで、何か、これで何か買ってくださいみたいな形でサポートしていただけたら嬉しいなって思います。で、皆さんからサポートしていただいたもので買ったものっていうのは、誕生日に僕がこれ買いましたよ、皆さんのサポートでこれ買いましたっていう動画も作ろうかなって思ってて、で、もともとね Amazon のウィッシュリストに僕が入れていたのは、料理とかでね使うようなものなんですよ。例えばフライパンとか、あと包丁とか、あと食器がね実はまだ僕全然持ってなくて、だから食器とかもウィッシュリストに入ってたんですよね。だからそういう生活する上で必要なものっていうのを一番今欲しいかなって思います。なんかね健康的な生活がしたくて、丁寧なね暮らしができたらいいなって思うので、そういうものをウィッシュリストに入れていました。でもちろん僕フォトグラファーがビデオグラファーとして、仕事をしているので、なので SD カードとか、あとはね誰も買わないっていうことは分かった上で、カメラとかもね入れてたんですけど、ただそのやっぱりいくらねウィッシュリストに入れていたからといって皆さんにもね皆さんの生活があるので、もう本当に無理してほしくなくて、だから誕生日プレゼントとか、あるいは誕生日じゃなくてもプレゼントって気持ちの問題だと思うので、なので本当に気にしないで、無理しない範囲で何か送りたいよっていう人は僕に何か送ってくれたら嬉しいです。で、金ちゃんやめて、金ちゃんダメダメ。ちょっとね今金太がね僕のバッグの中に入ろうとしててね、いろいろ機材が入ってるからちょっとやめてほしいなと思ってたまにね機材をね噛んじゃうんですよ、金ちゃんがね。金ちゃんやめてって言うとねすぐにやめてくれるので、金ちゃん本当にね優しい偉い子だなって思います。で今年の誕生日の過ごし方について皆さんにお話ししようと思います。今年の誕生日は鉄板焼きかな、何か料理を食べに行く予定です。であとは何かねやっぱケーキとかね食べれたら嬉しいですよね、誕生日なのでね。で洋服を、少しだけ買おうかなと思ってて、で、もしね洋服買ったら皆さんにねその洋服も見せたいなって思うんですけど、でそうだな、誕生日なのでね誕生日の思い出に残るような写真1枚ぐらいは撮りたいですね。で撮った写真も皆さんにお見せできたらなって思います。で
あとはなんだろうね、誕生日どういう風に過ごせばいいんだろうね。なんかね、あんまり贅沢するつもりはないんですよ。例えばね、誕生日、人によっては、なんかクルーズ船借りてね、海をね、クルージングしたりとか、あとはリムジンをレンタルして、リムジンでパーティーしたりとか、あとは高級ホテル行ってとかね、でそういう過ごし方する人もいると思うんですけど、僕はあんまりそういうのは興味なくて、どっちかっていうと、いつもとは確かに違うんだけど、でもちょっとした喜びがあればいいかなって思うんですよね。美味しいレストランに行って、で普段とは違うものを食べてみたりだとか、あとは例えば、日帰りの旅行とかでもいいと思うんですよ。何か普段と違うことが起こったら、それだけで大きなイベントに僕は感じるから、だから誕生日とかもそんなに贅沢はなくてもいいなって思ってます。でもちろんね、誰かが何かをサプライズでプレゼントしてくれたりだとか、誰かが何か驚かせてくれるようなメッセージを送ってくれたりとかしたら、もちろん嬉しいですよ。それは非日常的なサプライズだと思うので、だからそういうことがあれば十分かなって思います。毎年結構僕は誕生日に自分の仕事のためになるものを買ったりとかするんですよ。でそれがカメラとかレンズだったんですよね。で、僕ね、仕事とかの関係でね、どうしても新しいレンズを、カメラを買わなければいけないから、だからそのためにね、いろいろちょっと考えてて、例えば今持ってる撮影機材を売ってお金を作って、で新しい機材を買って、でそれで仕事をしようとかね。で結構ね、フォトグラファー、ビデオグラファーとして仕事をしてると、カメラとかレンズの金額が本当に高いので、仕事を受けるためにそのカメラ、そのレンズが必要っていうシチュエーションはたくさんあるんですよ。だからね、本当にね、この仕事はね、お金をいくら稼いでもお金が出てってしまう、そういう仕事なんですよ。大変ですよね。でもね、皆さんの仕事も稼いだお金が生活費に消えてしまったりとか、子育てに消えてしまったりとか、本当にいろんな使い道があって大変なんじゃないかなと思います。本当にね、皆さんいつもお仕事したりだとか、子育てしたりだとか、勉強したりだとか、本当にご苦労様です。金ちゃんも皆さんにご苦労様ですと言っています。で、話は戻って、結構ね、4月誕生日の人って僕のフォロワーさんの中には多いみたいで、私も今月誕生日ですっていう風なメッセージとかコメントとかたくさんいただくんですよ。だからね、今月誕生日の方、本当におめでとうございます。僕もまた1歳ね、年を取って、で、だんだんとね、健康面とかね、あとは、肌の、美容とかね、そういうのも気を使わなければいけなくなってくるんじゃないかなって思うんですけど、で皆さんと1年間また成長できたらいいなって思ってます。で、今年の誕生日も幸せに過ごして、来年の誕生日も幸せに過ごして、そうやって一年一年幸せに生きることができたらいいなって思いますので、皆さんも元気で幸せに過ごしてください。なんかね、締めの挨拶がね、下手くそだったんですけど今回のビデオは終わりたいと思います。ではまた。